どうもランチャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。今回は三国新政の動画を作っていきたいんですけども、以前、憲法破砕という戦法について動画作ってくださいというリクエストがありましたので、今回はそれにお答えしていこうかなと思っております。で、この憲法破砕入手方法なんですけども、事件戦法ということになってて、シーズン3以降に登場するということになってます。なので、シーズン1とかシーズン2をプレイしている方っていうのはまだ手に入れることはできない戦法ということになってます。で、餌がですね、顔料1枚で済むということになってるので、割と手に入れやすい戦法なんじゃないかなと思います。顔料自体もね、引きやすいので、顔料持ってて、さらに意気消沈みたいな、重要な継承戦法にもう変えているということであればですね、この憲法破砕に顔料を変えてしまうのが正解なんじゃないかなと思います。そしたら戦法詳細見ていきたいと思うんですけど、戦法タイプが突撃で発動確率が 35% ということになってます。通常攻撃後、目標に軽略ダメージを与える、さらに一旦の間気泡状態にするということが書かれてますね。もう少し深掘りしていきたいと思うんですけども、まずですね、発動確率が 35%、 これはかなり低いです。で、さらにですね、目標に軽略ダメージを与えるとありますので、知力依存のダメージということになってます。で、突撃戦法を覚えさせる武将がですね、結構武力が高くて知力が低いみたいな武将が多いので、かなりですね、限定されるんですよね、使う武将っていうのがね。条件が課されるということになるんですけども、まず高知力でなければいけないということですよね。軽略ダメージなので、これは絶対条件です。まあ、高くないにしても低くてはちょっとダメかなっていう感じになってるので、ここは注意していただけたらなと思います。で、その知力がそこそこあるっていうのに加えてですね、連撃状態であるか、小兵器の部隊の武将であるか、このどちらかはですね、達成してほしいですね。これは発動確率が低いからということでね、連撃状態だったら2回通常攻撃を放ってくれるので、まあその発動する確率っていうのは普通の1回攻撃に比べて2倍になるということになりますし、あと小兵器の部隊だと一応突撃戦法の発動確率っていうのが上がってくれますので、こういった感じでですね、発動確率の低さをカバーしないと使えない戦法ということになっております。でですね、ここまで条件を課されるので、まあ、強いか弱いかっていうところで言うとですね、強いです。っていうのがですね、ダメージ率っていうのが割と高いということですね。182% ということになってるので、まあ、発動率が低いんでね、これぐらいのダメージは出てくれんとっていうところではあります。でですね、技法状態とありますよね。これが唯一無二の状態ということになってて、パッシブ戦法及び指揮戦法を発動不能にするということが書かれてますよね。で、実際問題ですね。パッシブ戦法も指揮戦法も持ってない部隊なんていうのはほぼないんですよね。で、しかもですね、このパッシブ戦法及び指揮戦法っていうのは、その固有戦法で非常に強力っていうこともあって、それを軸にですね、部隊っていうのを考えられてるパターンが多いので、これを一ターンではありますけども、無力化するっていうことになるとですね、相手にとったらかなり手痛いということになるわけなんですね。そしたら一つ例を挙げますと、こちら、芝居の継承戦法の新三希望になってるんですけども、2、4、6、8ターン目に敵軍2人にそれぞれ 75%、105%、135%、165% の軽略ダメージを与えるということが書かれてますよね。なんで、後半ターンになればなるほど、ダメージ率というのが上がっていくっていうことになるので、芝居っていうのは前半耐えて、で、後半に一気に効果力を叩き出して決着をつけるっていうパターンが多いんですけども、この後半の一番美味しい部分ですね、この時に技法状態になっちゃったりして、ダメージが与えられないっていうことになったらですね、もう芝居何のために前半耐えてきたんや分からへんということになってしまうわけなんですね。なんで、タイミングがあれば、相手に非常に手痛い、まあその制御状態ではないかもしれないんですけども、そのパッシブ及び指揮が打てないというですね、非常に困った状態にしてしまうというのがですね、この憲法破砕の強みということになるわけなんですね。で、一つ疑問なのが、こちら、趙雲のですね、固有戦法がですね、この技法状態をかけるとどうなるのかっていうのがちょっとはっきりしないんですよね。内容を見ますとですね、一心四端とあります。洞察状態になり、武力、統力、統率が上がるみたいなことが書いてますけども、この洞察状態っていうのは、制御体制を獲得ということになってるわけなんですね。なんで、その封印状態になったりっていうことがですね、まあ、この洞察状態になってると、回避できると。回避っていうかもう完全に防げるということになってるわけなんですね。混乱とかもそうなんですけども。じゃあさっきの技法状態っていうのが、この洞察状態によって防げるのかどうかっていうことになりますよね。
この戦法自体はパッシブ戦法なので、一応その憲法破砕でですね、無力化できるということになってるんですけども、この洞察状態になってるので制御体制を獲得してると、これどっちが勝つんやっていうことになると思うんですけども、僕自身はですね、憲法破砕が勝つんじゃないかなと予想してます。その根拠というのがですね、こちらガイドの制御状態の確認なんですけども、強行再進、封印、混乱、虚弱、回復、無効、挑発、これらがですね、一応洞察状態で回避できる制御状態ということになってるので、技法状態のことがですね、ここに記載されてないんですよね。なんで洞察状態になっても技法状態っていうのは回避できないんじゃないかというのが僕の予想です。ただですね、これ絶対とは言い切れないので、一応僕憲法破砕装備させてて、で武将も使ってますんでね、もしこの趙雲に、憲法破砕が発動するようなシーンがあればですね、また確認してですね、それで、その動作状態によって技法状態かけられないみたいなことがあれば、また訂正動画は作らせていただけたらなと思うんですけども、この説明文を読む限りでは技法状態を防ぐことはできないということになっているので、趙雲がですね、結局混乱したりとか封印状態にされたりっていうことが起こりうるということになるわけなんですよね。なんでこの点でも非常に面白い戦法なんじゃないかなと思います。そしたら実際どのような編成で使われてるのかっていうのを確認していきたいと思います。はい、まずは艦隊艇ですね。艦隊艇の対死時に装備させてるパターンということになっております。対死時の知力がそこまで低くなくて、さらに兵法書かなんかで知力アップとかできるんだったかな。で、固有戦法で連撃状態が確定ということになっているので、この憲法破砕を使う条件というのは満たしてるんじゃないかなっていうところですね。で、艦隊艇っていうのがですね、一応その諸葛亮部隊メタといいますか、突撃戦法をもってして相手と戦うという部隊になっているので、この憲法破砕との相性はバッチリということでですね、使われているパターンが多いんじゃないかなと思います。で、もう一つがですね、呂布三世の、これ対死時バージョンですね。呂布三世って副将に月影を置くパターンと対死時を置くパターンがあるんですけども、対死時を置くパターンだとこの憲法破砕を装備させると非常に強いんじゃないかということでですね、テンプレに入ってるわけなんですね。一応テンプレに入ってるような戦法っていうのはですね、弱くはないのはもう確定してるみたいなところがあるので、一応その倉庫版になったとしてもですね、キープしておくべきかなと思いますけどもね。でですね、一応使用例としてこんな感じで挙げさせていただきましたけど、結構ね、使うシーンは多いんじゃないかなと思うんですよね。例えば僕なんですけど、こちらまだ育成段階になってるんですけども、呂布軍記と言われるですね、シーズン1のテンプレ編成ということになってます。でですね、ここを李寿に覚えさせる戦法としてですね、この憲法破砕を入れてるわけなんですね。なぜ入れてるかと言いますと、一応その知力が高い李寿であるというのとですね、この部隊は小兵器の部隊であるということでですね、条件を満たしてくれてるんですよね。条件を満たしてくれてるのであれば、他に覚えさせる戦法がないパターンですね。こんな時は使うのがいいんじゃないかということで、一応装備させてみてます。まだその対人で使えるほど育成が進んでないので、どのような結果になるかはわからないんですけども、僕は強いんじゃないかなと予想してます。で、こんなパターンって無数にあると思うので、で、その安定して強いっていう戦法ではないんですけども、その相手の指揮とかパッシブを防ぐことによって、どんでん返しを起こすことが可能な戦法ということになってるので、一応条件はね、厳しいんですけどね、使う条件が厳しいんですけども、覚えとって損はない戦法なんじゃないかなというのが僕の感想ですけどもね。はい、いかがだったでしょうか。今回の動画が面白かったとかためになったと思っていただける方は、グッドボタンとチャンネル登録、あとツイッターのフォローの方よろしくお願いします。ツイッターのリンクは概要欄です。以上です。ありがとうございました。